はるか1300年前、古代日本を駆け抜けた希代の政治家がいた。比類なき才覚と手腕をもって動乱が続く大和を改革し、世界が認める国へ育て上げた男、藤原不比等。飛鳥に築かれた日本最初の本格的な都城、荒ましの都、いわゆる藤原京をわずか16年で捨て去るなど、古の奈良を舞台に歴史を動かし歴史を築いた不比等。その思いはどこにあったのか。私は710年に完成した平城京は唐の都をお手本に建設されたと学びました。でも平城京が急いで築かれたこと、それが右大臣藤原不比等によることまでは知りませんでした。国の権威を表すかのような荘厳な装飾が施された大極殿、華やかな平城京の象徴でした。あなたはなぜそんなに急いだのですか？国は何をもって成り立つものなのか。国とは何ぞ。国とは。私は知りたい。あなたのことを。あなたが何を目指していたのかを。平城京の南、大和三山をはるかに望む飛鳥村。藤原不比等はここで生まれたそうです。あなたはどんな少年時代を過ごしたのでしょう。藤原不比等は中富の鎌足の次男として誕生した。鎌足は不比等の教育を京都の山科に居を構えていた田辺の不比等大隅に託したと伝わる。朝廷の要職についていた田辺の不比等大隅、百済より渡来した一族であったことから大陸の文化に長けていた。幼き私は文字の力、法の力、異国の豊かな文化に心を奪われていった。大和は国のまほろば、古代の人が素晴らしいところと歌った大和も一時は内乱があったと学びました。私が生まれる前から国は動乱の最中にあった。政略や陰謀が繰り返され、家中には父鎌足もいた。飛鳥寺のあたりにあった月の木の広場、中富の鎌足はそこで行われた蹴鞠絵で中野大江の王子と出会ったと伝わる。645年、
中野大江の王子と中富の鎌足は一子の変を起こす。大和を一族の意のままに操っていた蘇我のイルカを飛鳥の宮で暗殺した。飛鳥寺の傍らには後に築かれたイルカの首塚が今も佇んでいる。私利私欲に動かされる国に行く末はあるのか。人はいつの世も権力を求め争う。動乱はさらに続く。吉野に身を寄せていた天智天皇の弟大天皇皇子が皇位の継承を目論み兵を挙げたのだ。世に言う人心の乱。修羅はなぜ絶えないのか。欲望、裏切り、憎しみ、大和はなぜ形なき利得や名声に翻弄され続けるのか。何度も何度も繰り返される争い。少年不比等は大人たちの姿を見て何を思っていたのでしょうか。そんな不比等に希望を与えたのは皮肉にも動乱に生きた父鎌足の改革だった。飛鳥の宮の東にある丹山神社、中富の鎌足が鎮まると伝わる。中野大江の王子と出会い、一子の変の後大化の改新に取り組んだ鎌足。中国の王朝唐の制度を手本に役人の規定や民への租税を定めた近江令を編纂、国の発展に努めた。父が唐に習い目指した法によって国を治める律令国家。私の脳裏にはそれがおぼろげに残っていた。しかし中富の鎌足は道半ばでこの世を去る。それは天智天皇から新たな姓藤原を賜った翌日、不比等12歳の時だった。兄の上衛は早くして亡くなっていたため、不比等は藤原の姓となった鎌足の後を継いだ。律令とは何なのか。なぜ国に必要なのか。私は思う。国は律令によって成り立つべきものではないかと。人心の乱に勝利した天武天皇と、その妃で天武天皇を継ぎ即位した女帝持統天皇が眠る火の熊の大内の御捧ぎ。
人は新たな都と律令国家の建設に取り組んだ。藤原不比等が歴史の表舞台に姿を現したのは持統天皇の治世。すでに32年の齢を重ねていた。少年から大人に至る十数年間、あなたは何を考えたのでしょうか。確かなのは、持統天皇の傍らにあなたがいたこと。天武天皇の遺志を継ぎ、694年に持統天皇が遷都した荒ましの都、藤原京。荒ましの都は日本最初の本格的な都城、中国に倣い5番目上に整備された都の中央に宮殿が築かれた。藤原不比等は国を治める法の整備と神代から荒ましの都に至る歴史を記した書物日本書紀の編纂を任される。私は新たな都、荒ましの都にふさわしい文物の義を定め、国を治めたい。必要なのは、すべての官と民をまとめ上げる律令と、国や皇位継承の正当性を示す国家の歴史。私は形ある文字によって国の礎を成す。大宝元年、時は701年、文武天皇の治世、荒ましの都大極殿で行われた朝賀の儀。藤原鎌足らが編纂した近江領や天武天皇が編纂を命じた飛鳥清見原領に代わる新しい法、大宝律令の条文が不比等によって記された。罪とそれに準ずる罰則を定めた律。領には二官八省からなる中央政府や国軍理政からなる地方行政、合わせて国の財源となる租用庁の税制などを定めた。国を動かす確固たる法が藤原不比等らによって編纂されたのだ。しかしそのわずか3年後、不比等は築いて16年しか経たない荒ましの都を捨て、平城京へ遷都することを決断する。都の作り直しには莫大な国の財源が必要だ。何か良い策はないものか。708年、不比等は唐の通貨制度に活路を見出す。唐の開元通宝に倣い発行された通貨、和道開珍。和道開珍一枚を民の日当とし、国中から人を集め平城京の建設に充てた。さらに宮殿の迅速な造営を進めるため造宮省を設けるなど、大胆な政治改革も行った。一方で不比等は娘都を文武天皇の妃に、
立花の道夫との間に生まれた娘光明子を聖武天皇の妃にするなど、天皇家との関係を強めていく。不比等の妻立花の道夫は天武朝から女官として仕え、立花の姓を賜るなど、天皇からの信頼も厚かった。こうして不比等は政治力と発言力を増してゆく。和道開珎を発行した同じ年、あなたはその手腕を買われ、政治を統括する右大臣に上り詰めましたね。でも私にはこう思えてならないのです。国の改革に努めたあなたの本当の目的は、自身の出世や名誉のためだけではなく、もっと大きなところにあったのではと。そのために国とは何かを自問自答していたのではないかと。国とは何ぞ。国とは